はい、ソーマン TV です。今がですね、10月19日土曜日の朝の5時18分、に動画を撮影しております。なんでこの時間かっていうとですね、夜中ではあるんですけども、今雨がですね、結構、降っております。神奈川県内、かなり雨が降っていて、武蔵小杉がかなり心配な状態になっております。水はけがちゃんとできているのかどうか、そこがですね、私にとって、大切なところかなという問題なんですけども、今後の、ボランティアの流れとしてボランティア活動にご協力していただける方にですね、ちょっと私の方から呼びかけをさせていただきたいと思います。何かっていうと、今ですね、テレビの報道がちょっと変わってきまして、テレビで報道されているのが、東北の方であったりだとか、長野県の方であったりだとか、やっぱり、そっちの方がですね、被害としては大きいんですね。被害の規模は大きいです。ただ、二次災害を考えると、前回動画で流した武蔵小杉、ここがですね、やっぱり圧倒的に二次災害としては大きいです。なんでかっていうと、粉塵ですね。はい。もう粉ですね。泥の粉ですね。泥が乾いた時の粉。私もですね、先日お伺いさせていただいて、寝て起きたらですね、発熱が、起こってですね、12時間ぐらいで、市販の薬で治った程度なんですけど、そういうことがありました。成人をしている私でもですね、ちょっとガバガバのマスクだったのでかなり吸い込んでしまったとは思うんですけど、それが免疫力のない子供であったりだとか、ご年配の方とかであれば、よりですね、体に悪くなってしまう、ことが予想されますので、この粉塵っていうものがですね、粉っていうのがですね、かなり被害が大きくなります。で、この粉がどうなるかっていうと、次は、もしこの雨で、詰まっている状態で流れなければ、東京に行きます。やっぱり日本の風っていうのは台風と同じで下から上、に行く傾向にあります。違う時ももちろんあるんですけど、基本的にはやっぱり、南から北に行くっていうような流れになってくると、もし南から北に行かなかったとしてもですね、武蔵小杉っていうのは東京の真横です。実際あの現場だと多分1キロないと思います、大田区まで。丸子橋を渡ってすぐなんですけど、丸子橋まで徒歩何分でしょうね。多分10分ぐらいで丸子橋に行けるんじゃないかとか、もうそれぐらいの近さだったので、もう風に乗ったら一瞬で東京に行きます。東京に行くと2000万人以上の方が住んでます。神奈川県内でもかなりの人住んでて、東京を越えたらですね、千葉だったり埼玉だったりっていう方にですね、この、粉塵被害っていうのが行ってしまいます。そうなるとですね、東北の方々も被災して大変ですし、長野県も大変なんですけども、規模としては確かに小さい、のが武蔵小杉の規模ではあるんですけど、町としては。今後二次災害を考えた時には、一番大きくなりますので、まず優先順位として、復興する優先順位としては、武蔵小杉からやっていくのはいかがかなというご提案をですね、ボランティアに興味のある方にさせていただきたいと思いました。で、あとですね、東北だったり、長野県のやつっていうのは、もう自衛隊が動かないとどうにもならないような、大きな被害なんですけども、武蔵小杉の、私の流した動画っていうのは、もう個人レベルで結構大丈夫だったりします。何をすればいいかっていうと、泥をですね、もう今日明日で雨が降って、雨が降り終わった時にですね、柄袋っていうのはもういっぱい準備ができてますので、その柄袋にですね、泥の段階でもういっぱい入れていただいて、もう飛ばないように砂袋に入れるみたいな形にしてもらえればですね、それがもう、粉塵にならないので、簡単な話です。なので、ボランティアレベルで構いませんし、家もですね、5人1組ぐらいでやれば、1日で畳剥がして中の、腐った泥を全部出してっていうのはですね、1日で5人ぐらいでやれば、できますので、私たちがお伺いした時に私たち6人で行ったんですけど、
私たち含めて30人もいないぐらいだったんですね、ボランティア、で来てる人たちが。ただ、これを視聴していただいている方、今3000回ぐらいですかね、現段階で3000回以上は、再生していただいているんですけど、3000人の方がもし、言っていただけたのであれば、もう1日で、武蔵小杉の粉塵被害っていうのは、解消できるかと思います。で、泥を入れてもですね、やっぱ道にはですね、かなり、粉がついてる状態なので、ブラシでゴシゴシしないとですね、水で流すだけではですね、泥へばりついて全然取れませんので、ブラシでゴシゴシ、磨いていただいて、で、泥をですね、泥袋に入れていただいて、これだけでですね、都内に流れる粉塵被害、風に乗って流れる粉塵被害が、ほぼほぼ解消できますので、ぜひ、皆さんですね、ボランティア活動をやってみて、もらえないでしょうかというお願いでした。で、ただボランティア活動、場所が遠かったり仕事の関係だったり、なかなかできないっていう方ですね、せめてお金ぐらいはちょっとだけでもいいから送ってもいいよっていう方ですね、募金の方をですね、募集したいと思います。これは YouTuber の大先輩、ナンバーワン YouTuber のヒカキンさんがですね、募金を募集してた内容なんですけども、これ何かっていうとですね、赤十字の、募金の方法を今からお伝えします。ヤフー募金という形で赤十字にですね、募金する形になるんですけど、私の、概要欄、説明欄のところに URL 貼っておきます。そこをクリックしていただくとこういった形になります。で、ここのヤフー募金っていうところからですね、この寄付するっていうところ、もう1億2000万円、くらい集まっているんですけども、ここの寄付するっていうところを押していただきます。そうすると、クレジットカード T ポイントと選べるんですけど、私はクレジットカードの方で先ほどやりました。で、クレジットの方をやると、ビザ、マスター、JCB、ヤフーネット銀行とかいろいろクレジットが使えます。で、ここですね。こっちですかね。不器用ですいません。100円から100万円まで選べます。無理のないぐらいでですね、選んでいただいて、これ毎月送るとかね、今回のみ送るとかあるんですけど、そんなの今回だけでいいと思います。毎月送っていただける方は毎月のところにチェックしてください。で、上記の事項に同意する。一応読んでいただいてから、この寄付への手続き、ここを押していただきます。そうするとですね、次のページに飛んで、カード番号ですね。さっき打ったやつはちゃんと消えてくれてますんで大丈夫ですね。クレジット番号と有効期限とセキュリティコードへ、打っていただいて、で、一括払い。一括じゃなければ違うのでもいいですね。で、名前と、生年月日、住所。生年月日ですね。名前、振り仮名、住所ですね。あと電話番号入れていただいて、次へ、行くと、もうそれだけで、ここですね。電話番号行った後に次のボタン、ここを押していただくと、もう、募金が完了という形になります。これはですね、ヒカキンさんのですね、動画で、ぜひ皆さんで募金してください、どんどん拡散してくださいということだったので、私の方でもまだまだ声は小さいですが、拡散、ヒカキンさんの声に賛同して拡散させていただこうと思いますし、私でもですね、微力ながらにご協力して、募金はさせていただきました。で、よく言われるのがですね、そんなの偽善だろうとか、偽善者だろうとか、そんないいように映りたいのかとか、そういう良くないコメントもあったりするんですけど、偽善者でもそう思われても私はいいと思います。なんでかっていうと、確かに恵まれない国とか、被災してしまった方とか、そういった方を、どっかでかわいそうだなって思う気持ちがあります。このかわいそうだなって思う気持ちっていうのは、生まれた場所が日本だからだとか、住んでいるところが被災してないからだとかで、被災してる方とか、生まれながらに恵まれない国の子供がかわいそうだなって思うのは、ものすごい上から目線で失礼なことだと思います。ただ、失礼なことかもしれないですが、失礼と分かった上で、
でもやった方がいいこと。これがボランティア活動だと思います。失礼だと分かった上で、それでもやった方がいいと思いますので、私は、やっていこうと思います。目の前で、辛い思いをしている方とか、がいたのであれば、手を伸ばせるぐらいの、努力はしていきたいなと思いますので、皆さんもですね、自分の正しいと思う行動をとっていただければと思います。本当にですね、何千人の方が、ボランティアに一日動いていただいただけで、東京へ、粉塵が舞う被害っていうのはなくなります。もう泥が一番の敵です。泥が乾いて、その後に風が吹いて風に流されたら、本当都内の大量の人がですね、風邪ひくというか、粉塵以外、特にちっちゃなお子様とかですね、ご年配の方とか肺炎になる可能性も、あると赤十字の方はテレビでも言ってましたので、やっぱり乾く前が勝負です。なので、皆様のボランティアのご協力をお願いしたいと思います。ただ、マスクですね。マスクは、1枚じゃなくて、ちょっとしっかりしたやつをですね、何枚か持ってった方がいいと思います。私ちょっとガバガバの大きなやつをもらったやつをですね、1枚でやってたんですけども、周りから入ってきて、それで、咳込んだりだとか、涙出たりだとか、鼻水がずっと出てたりだとか、で、寝て起きたらですね、軽い発熱があったりしたので、そういったところもあるので、マスクとか、あと、着替えですね、身なりとかは、ボランティアができるような格好でやっていただければと思います。ではですね、この動画、前回の動画でもこの動画でもいいんですけど、もう勝手に、ご自身の SNS に使っていただいて構いません。ソーマン TV のやつをコピーして SNS に、貼っていただいて使っても私何も言いませんので、どんどん拡散してあげてください。被害に遭った方々はすごい怒りと悲しみと絶望で、もう感情がよくわからないっていう方もいらっしゃいますし、見ていただいた方はわかるとは思うんですけど、やっぱりどんどん言ってってよとか、メディアなんて、全然分かってくれないんだからとか、東北とかね、大きい被害があるところだけでちっちゃいところは全然、報道してくれないんだからとかね、怒ってる人とかね、LINE で、LINE 交換した方の声とかをですね、読んでるとですね、ちょっといても立ってもいられなくなってしまいますので、皆さんも自分なりの正義で動いていただければなと思います。では、これで報告ですかね。皆様への声掛けっていうのを終わらせていただこうかと思います。失礼します。